皆さんこんにちは、アンククラシックスタッフのです。今回はパラサイトっていう映画に出てくる韓国の食べ物チャパグリを作っていきたいと思います。はい、材料です。これがチャパゲティです。で、ノグリです。と、牛肉のハラミを使っていきます。ノグリとかチャパゲティってなんだって思う方いると思うんですけど、どっちも韓国のインスタント麺ですね。ドン・キホーテで売ってます。で、そしたら先にフライパンでハラミを炒めていっちゃいます。今回はハラミを使ったんですけど、豚バラとかでも他のお肉使っても全然いいと思います。で、炒めてる間に先にもし電子ケトルとかがあればお湯を沸かしておくといいです。400ミリとか500ミリぐらいでしたかね。この後使うので、まあ夜間とかでもいいんですけどね、先にお湯沸かしておくと時短になるので楽ですよ、はい、で、肘をかいたら麺の登場です。チャパグリってあれですよね、ノグリとチャパゲティが合わさって、ノグリとチャパゲティでチャパグリですね。それだけです。で、フライパンにを2玉一緒に入れちゃいます。今回フライパン使ったんですけど、なんかお鍋とかがあればお鍋とかでもいいかなと思います。で、さっき言ったお湯、沸かしたお湯を入れます。で、麺が入ってた袋の裏側に作り方が載ってるんですけど、で、そこに水の量とかって書いてあるので、まあそれ目安で、ちょっとこれは目分量で入れちゃったんですけど、ちょっと多いかな、気持ち多いかなって思うぐらい入れてもまあ大丈夫というか、スープ状にはしないんですけど、麺に水を吸い込ましちゃうのでって感じです。で、蓋をしたりよく混ぜたりして、吸い込ませます。で、ある程度ほぐれて、まあいい感じに混ざりやすくなって、まだ水分も余ってる状態で、で、この後蓋をして、蓋をします。あ、で、これ、この子がうちで飼ってる猫です。黒猫のタンタンです。人間大好きなんですよ。構ってくれないとちょっといつも怒るので、グワグワグワってやります。で、はい、
そう、こんな感じ、こんな感じになったら調味料と火薬を入れていきます。でもしこのくらいになってもなんか水分がちょっとまだいっぱい残ってるなってなったら、ちょっと火力を強火にしていただいて、あの水分飛ばしちゃってもいいと思います。焦げない程度に。はい、でいろいろ、どっちも入れちゃってくださいね。あのノグリもチャパグリも、違う、チャパゲティも、どっちの調味料も全部一緒に入れちゃいます。でよーくよーくよーく混ぜます。これよーく混ぜないとなんかところどころ濃い味だったり薄い味したり、濃いと本当に濃いのでわーってびっくりします。でこれ普通に一袋が一人分なので、これ二人分結構まあまあ量ありますよね。小食の方だと結構きつそう、なんか他の人と分けて食べた方がいいかなと思います。皿に移していきます。はい、できたかな。はい、できたみたいですね。これ結構辛いです。やっぱ韓国の食べ物って辛いの多いですよね。辛いですよ。なんかチャパゲティが辛いのかノグリが辛いのかわかんないですけど、めっちゃ辛いです。でも私は辛いの好きなので普通に美味しくいただきました。でも味はまあ好み分かれるのかなと思ったりもしますね。なんかアジアのジャンクフードって感じです。結構こってこて重めです。まあ、焼きそばみたいな見た目とか焼きそばっぽいんですけど、まあ、焼きそばって言われたら焼きそばなのか、辛い焼きそばじゃないか。うん、いやでも私的には美味しかったですよ。普通になんかペロッと食べちゃいました。結構お腹いっぱいになりましたけどね。でなんかちょいちょい最近思うんですけど、私の頭がズラっぽいっていう、なんか浮いてません？ズラみたい。だから結構帽子かぶっちゃうことも多いんですけど、まあズラの話はどうでもいいんですけど、本当にこれすぐできるので、もし韓国料理が好きな方とか辛いの好きな方とかぜひ食べていただきたい。本当すぐできるので、でドン・キホーテにも
まあこれドン・キホーテで買ったのであれですけど、ネットとかでも売ってるのかな、通販とか売ってるのかな。お家の中にいてなんか寝ることないなとか思ったり、お腹空いたなって思った時とか、もし興味があればぜひ作って食べてみてください。ではごちそうさまでした。今回もご視聴ありがとうございました。また次の動画も見ていただけたら嬉しいです。他の動画もよかったらチェックしてみてください。ありがとうございました。